皆さんこんにちは。神奈川県川崎市根本整体&ストレッチスタジオの根本です。今回のビデオでは腰痛、肩こり、首の痛み、また膝や股関節の痛みなど全身の関節の痛み、慢性的な痛みについてお悩みの方が多いと思いますので、そのメカニズムを皆さんにお伝えしたいと思います。今お話したような慢性痛、原因がはっきりしないような痛みは、皆さんも腰痛、肩こりでイメージが湧くと思いますが、この慢性痛で痛いときになかなか医療で良くならない、それは一般的には知られていない関節の遊び不足がその原因になっているからみなさんこんにちは。神奈川県川崎市根本整体&ストレッチスタジオの根本と申します。今回のビデオでは慢性痛、原因がはっきりしない腰痛、肩こり、首の痛み、股関節の痛みなど原因がはっきりしない痛みのメカニズム、どのように起こっているかということをお話したいと思います。慢性痛の原因は多くは関節を覆う膜の不具合です。私たちは関節被膜と言っていますが、血管、神経、靭帯、骨を取り巻くその組織が引っかかり、そして弾力感がなくなることで痛みが生じているというのがほとんどです。その関節被膜の調整というのは、骨を実際に掴んで私たちがしならせてみる、動きがあるかないかチェックして、動きがない場合に動きを実際に骨を持って調整できるという技術です。つまりレントゲンや MRI などで画像で見ても全く異常がない、しかし私たちがこうやった脊椎の骨を一個一個見た時にわずかな弾力がない、弾力がない代わりに動きすぎてしまうところもヘルニアのところなどありますので、そこがかばって痛くなっているということがほとんどです。つまり痛いところではなく、その上と下を検査して動きがないところに動きをつけないと根本的には慢性痛が良くならないということが言えると思います。それでは慢性痛でお悩みの方がもしいらっしゃいましたら、下のホームページのメルマガの登録フォームからぜひ私のメルマガをお読みください。メディアなどに知られていない本当の腰痛、肩こりの真実がわかると思います。最後までご視聴ありがとうございました。